吉井川は、岡山県東部を流れる吉井川水系の本流で、一級河川である。旭川、高橋川と並び、岡山三大河川の一つとされている。岡山県戸又郡鏡野町上彩原の三国山に、源を発し南流。津山市市街地を東へ流れた後再び南流。和家郡は県庁で、南西流へと転じ、岡山市東部で、小島湾に注ぐ。 かつては、美前国、三正坂国において、吉井川にて、軍の境界が設けられていた。現在の河川名は、現在の岡山市北東部に位置する吉井地区に、由来する。なお、現在は、赤岩市となっている、赤岩郡吉井町は、戦後の町村合併により1954年に、誕生したもので、町名は、吉井川に由来する。 かつて、吉井川は沿岸の地名に由来して、須西川、福岡川、和家川、津山川、奥津川、雄心川などとも呼ばれていた。氏名は、流域の自治体。主に、鮎もどき、水源ニタナゴなどの淡水魚が生息している。吉井川河川敷地に残る、道和工業型紙鉄道のレールと、立交門1991年6月30日まで、 和気町三崎町間を童話工業型紙鉄道が並行していた。廃線跡は現在サイクリングロードとして整備されている。ありがとうございます。